はい、ありがとうございます。今ですね、ご紹介いただきました TPR 株式会社です。本日の説明会の方は、TPR 株式会社人事総務部で採用担当をしている鈴木がですね、担当させていただきます。よろしくお願いします。ちょっとですね、弊社まだ社内にいるときはちょっとマスク着用になりますので、マスクをつけて説明させていただくことをご了承ください。では本日の内容としては、こういったスライドに記載の流れで進めさせていただきます。まずは会社の概要について、その後、事業や製品の紹介、あとは採用情報、あとはですね、皆さん気になる選考フローのご案内などをして、よくあるご質問をですね、紹介して、で皆さんからの何か質問があればお答えしていきたいなと思います。では、早速ですが、始めていきたいと思います。まずはですね、会社の概要となります。まず、社名 TPR 株式会社と言います。事業内容としては、パワートレイン部品、ゴム製品、樹脂製品、アルミ製品、ナノ素材などの開発や製造、販売を行っています。よく言われる大きな分類で言いますと、自動車部品メーカーに弊社はですね、入っております。で設立1939年の12月3日というところで、今年度でですね、83年目を迎えました。そんな会社となっています。上場区分東証プライム市場となっております。で、所在地ですね、細かな拠点についてはまたこの後のスライドでご紹介しますが、代表的なところをご紹介しますと、まず本社、東京都千代田区、東京駅からですね、歩いてすぐの場所にあります。この右上の写真のビルですね、私本日こちらのところから説明会を実施しています。で、右下にありますのが技術センターというですね、建物です。こちらがですね、長野県岡谷市の方にございます。で、その他にもですね、長野工場という工場が長野県岡谷市にございまして、こちらではですね、技術系の社員ももちろんですが、管理系のですね、社員も多く働いております。私自身も文系出身ではあるんですけども、現在は人事総務部という部署で本社で勤務していますが、入社後の配属先はですね、この技術センターという拠点の中にある品質保証部という部署で最初の2年間勤務しておりました。はい。というのがですね、大まかな基本のこの所在地となっています。資本金売上高や従業員数、グループ企業数などはですね、こういったところや、弊社のホームページにも記載ありますので、そちらをご覧ください。では続いてはですね、当社の企業理念や企業名について、社名についてご紹介します。当社の TPR という社名ですね、聞いたことあるよという方もいらっしゃれば、今初めて聞きましたという方もいらっしゃると思います。本日参加されている皆さん、就職活動で多くの企業の名前をですね、毎日触れていると思いますので、ぜひ弊社の名前も覚えていただければと思います。このですね、TPR という3文字のアルファベットは、当社が大切にしている思いにちなんで付けられています。T はテクノロジー、技術力です。P はパッション、情熱。R はリライアンス、信頼というですね、私たちが大切にしている思いと優れた技術力と情熱を持って価値ある商品の創造に挑戦してお客様の信頼に応えていこうというそういう思いからですね、この社名を名付けております。続いてが当社の歴史の紹介になります。1939年に設立した当社ですね。実は最初は長野県ではなくて大阪に設立した会社です。またこの時にはですね、田中ピストンリングという社名で設立をしていました。で、その後ですね、帝国ピストンリングという社名に変更したり、拠点を長野県岡谷市に移設などを行いました。この時代はですね、まずは国内の基盤づくりを行っていた時代です。で、その後ですね、この後は1996年からは海外展開を加速させております。中国やアメリカ、あとはインドネシアだったりとかの東南アジアの国々、ヨーロッパですね、そういったところに生産の拠点、販売の拠点を置いております。1999年からは東証一部上場のとなっております。そして次の段階がですね、2011年にですね、先ほど皆さんにご紹介した TPR という社名に変更しております。よりグローバルに活躍していこうという思いのもと、この変更がございました。
そして2019年には創立80年を迎えていまして、事業の多角化をですね、現在積極的に取り組む、そんな会社となっています。では続いてがですね、国内や海外の拠点に関してです。先ほどご説明したように、まず本社は東京の方にございます。東京営業所とか、あとは海外に関わるような事業部っていうのはですね、本社に入っております。で、本日ですね、この説明会ご参加されている方、長野県にゆかりのある方だと思いますので、そこをですね、もう少しピンポイントでご紹介しますと、まず長野県岡谷市に長野工場と技術センターがございます。先ほども少しご紹介しましたが、弊社の代表製品であるピストンリングを製造している工場となっています。こちらではですね、本日ご参加されている方が文系の方、理系の方、どちらの方なのかわからないので、ちょっと両方ご説明しますと、理系ではですね、技術開発、設計とか、品質保証、生産技術、そういった部門がですね、長野工場技術センターで勤務をしておりまして、管理系で言いますと、総務部署があったり、あと生産管理といってですね、ものづくりの司令塔となって、製品のですね、まず製品を作るところからお客様のところに収めるところまでを管理する、そういった部署があったりします。というのがですね、この長野県の拠点になっています。その他、岐阜県の可児市だったりだとか、あとは各地に営業所があったりします。で、海外拠点もですね、スライドに載っている通りとなっておりまして、北極と南極以外の世界6極に拠点を置いております。最近新しくできた拠点で言いますと、中国の方にですね、EV 化が進むにつれてですね、必要になってくる部品、EV 車に使われるような部品の研究拠点というのを中国に設立しています。で、続いてが関係会社になります。当社は現在多角化事業というのを進めておりまして、そんな中でですね、こういった関係会社とのつながりが非常に大事になってくる、そんなものになっています。で、当社の関係会社、自動車部品に関わるところもあれば、ゴムとか樹脂をですね、積極的に扱っている会社、またですね、介護施設なんかを扱っている、そんな会社もですね、当社の関係会社にあったりします。では、ここからはですね、当社の事業や製品についてご紹介していきたいと思います。で、その説明の前にですね、まずは当社を取り巻く環境についてご紹介したいと思います。現在 TPR がいる自動車業界、100年に一度の大変革期と言われていて、日々急速に変化する、そんな時代となっています。ニュースでもよく取り上げられていますので、皆さんも一度は聞いたことあるかもしれませんが、世界的に温室効果ガスの排出をゼロにしようという取り組みによって、各国でガソリン車の規制が進められております。そんな中で自動車部品業界はですね、多くの企業が変化に対応している、そんな時代となっています。そんな社会の中でですね、TPR がどんなことをしているのかというのが次のスライドになります。当社はまず2040年に向けて、今スライドに出ているような両輪経営という戦略で進めています。既存事業のパワートレイン事業と多角化、新事業の両輪としたバランスの取れた経営を目指しております。で、そんな当社ではですね、大きく2つの柱で事業を行っています。1つが設立時から長年培ってきた技術力で自動車に欠かせない部品を作るパワートレイン事業。もう1つが科学の知見を生かして幅広い事業に製品提供を行う多角化事業です。この後のスライドでそれぞれですね、もう少し細かくご説明しようと思います。でまずはパワートレイン事業です。代表製品、ピストンリング、シリンダーライナー、バルブシートとなっています。それぞれですね、まず簡単に説明しますと、自動車のエンジン部品に組まれている、そんな部品でして、エンジンが効率よく働くことをサポートしています。まず、ピストンリングですね。この写真を見ると一見シンプルな作りに見えますが、搭載する車やバイク、あとはエンジンの性能ごとに、それぞれですね、形状、素材と表面処理などが異なり、当社の技術が非常に詰まった製品となっています。で、真ん中のシリンダーライナーは世界シェアナンバーワンを誇っている、そんな製品です。
こちらもですね、一見シンプルな筒に見えるかもしれませんが、軽量化とか、あとは高性能化といったですね、お客様のニーズに応えるべく、当社の技術がですね、日々進化してできた製品です。で、バルブシートはですね、自社開発の特殊粉末合金というのを用いて、過酷な状況でも威力を発揮する、そんな製品です。製造場所はピストンリングが長野県の工場、シリンダーライナーが山形県の関係会社の方で製造、バルブシートが岐阜県可児市の工場で製造しています。で、当社はですね、独立系の自動車部品メーカーですので、主要な取引先としては国内全完成車メーカーとなっています。今、スライドに出ている企業さん以外にもですね、多くの企業様と取引がある、そんなメーカーとなっています。で、当社の製品ですね、どんなところ搭載されているのかっていうのの一覧ですね。一度は皆さんが見たことあったり、乗ったことある車にもですね、当社の製品が搭載されているかもしれません。では続いてが多角化事業になります。関係会社や、あとこれまでの技術の応用というところで、現在は様々な製品を使っています。ちょっとお時間の都合もありますので、今回は代表的なところをご紹介したいと思います。まず1つ目がゴム製品ですね。自動車や産業機器に関わるシールやパッキン機能を持ったゴム製品というのを扱っています。空気が漏れないようにとか、オイルでは水が漏れないようにといった、そういった機能ですね。お客様の設計や製造において、どんな風に使用されているのかを細かく分析をして、様々な観点から設計や試作を行って製品作りを進めております。で、もう一つがですね、樹脂製品といったところでして、こちらもオリジナルな材料で製造した当社の樹脂製品のシールリングは、オイルや空気が漏れない高いシール性と耐摩耗性が特徴的、魅力的な製品となっています。その他にも自動車の内装に使われるものとか、あとは住宅設備に関わるような樹脂製品というのも扱っております。で、3つ目がナノ素材ですね。カーボンナノチューブやポーラス炭素といったナノ素材の研究開発、製品開発を進めています。で、当社のカーボンナノチューブは、他の会社さんと比較すると約20から200倍長さがあるというところと、不純物濃度が低いという強みがありまして、また強度や導電性が高いというのも魅力的です。こういったところからですね、弊社は素材開発だけではなくて、一次加工、二次加工といったところまで進めております。今後のですね、ナノテクノロジーの素材として非常に期待度が高まっている、そんな製品となっています。で、こういったですね、事業を進めていることによって、当社では近年機械系ではなくて、機械系だけではなくてですね、科学を学ばれた方の活躍なんかもどんどん増えている、そんな会社となっています。ではですね、ここからは当社がですね、この両輪経営と掲げているものに向けた取り組みについて、どんなことを特にしているのかっていうのはトピックスいくつかご紹介します。ちょっとお時間の都合上ですね、少し割愛する部分もありますが、ご了承ください。まずはですね、一つが水素エンジン車向けの部品開発を行っております。当社の部品がですね、組み込まれた水素エンジン車というのがですね、富士24時間耐久レースというものに参戦して完走したというニュースがございます。先ほどご紹介した当社のピストンリング、シリンダーライナー、バルブシートが、搭載されている、そんなものとなっています。カーボンニュートラルと聞くと EV 車を思い浮かべる方多いかなと思いますが、この水素エンジン車がですね、レースに参戦した日というのが、世界のカーボンニュートラルの分岐点となったと振り返ることができる未来を目指して、当社はですね、水素エンジン車の成立させる部品開発に積極的に取り組んでいます。ちょっとお時間の都合上ですね、ちょっとスライドを次に進ませていただきます。続いてですね、こちらが当社ですね、次世代車に対応する新技術、製品開発を進めるために、技術センターを中国に合弁で設立をしております。こちらではバッテリーやモーター部品の量産や開発を行っていて、実際に受注なんかも確約しています。今後はその技術を日本にも展開することを目標としています。
当社の社員の中にはですね、これまでの知識とか経験を生かして、グローバルに活躍するチャンスをつかんで、海外、こういった中国の拠点なんかで活躍する社員っていうのも多数いらっしゃいます。今ご紹介したようなこれらのトピックスですね、当社が長い歴史の中で培ってきた強みを生かして開発だったりとか取り組みを進めています。で、今後はですね、2040年に目指す姿として、このスライドのような割合で売上を伸ばしていこうと掲げております。すいません、少し駆け足になっておりますが、続いては当社のですね、教育体制についてご紹介します。当社、新入社員からですね、経営層といったところまで階層別で教育を置いております。本日は特に新入社員のところにポイントを当てますが、まず新入社員、4月にご入社しますと、そこから管理営業系は約3ヶ月、技術系の方は約半年ですね、社内研修や現場のものづくりを実際に知るための現場実習をやっていただきます。で、そういった中でですね、会社について知る中で、改めてどんな配属がいいのか、会社でどんなことしたいのかっていう配属前面談なんかも実施して、配属先を決めていきます。で、配属後はですね、各部内にはいろいろ仕事を教えてくださる先輩がいますので、そういった先輩から OJT という形で、仕事のやり方、進め方なんかを教わって独り立ちを目指していきます。もちろんですね、会社としてもそういったところをサポートするために、キャリア研修だったりだとか、物事の考え方の研修なんかもですね、それぞれ実施していきます。またですね、こちらに技術部門と書かれているんですが、最近は技術系以外の管理系とか営業系もですね、TPR の技術を学ぶための研修の場というのを用意してますので、そういったところで、自分たちに足りない技術の学びなんかをですね、得たりしています。で、続いてが、福利厚生とか、当社の特徴みたいなところですね。よくご質問いただくところとしては、当社の住宅のところですね。まずは男性は男性独身寮がございます。で、また女性の方はですね、借り上げ社宅制度というのがございまして、少し規定がございますので、適用される、されないが少しあるんですけども、適用された方はですね、およそ1万円ぐらいで生活することができます。で、またですね、ワークライフバランス気になる方もいらっしゃると思いますが、当社3日連続の休みを必ず取る連続年休制度という制度がございます。こちらはですね、土日につけても、あとは年末年始とかの長期休暇につけても大丈夫という制度ですので、なかなか最近は行けませんが、その連休を利用して旅行とか帰省に利用されるっていう方も多くいらっしゃいますし、私もですね、毎年取得して、旅行なんかに利用しています。で、その他にもですね、社内の社員同士の交流を深めるためにも社内行事ございます。長野県諏訪地域である御柱祭ですね。こちら昨年度あったんですが、弊社もですね、弊社の中で御柱祭を実施していて、地域の方との交流も深めながら、社員同士の交流も深めてまいりました。またですね、長野県のプロバレーボールチームである VC 長野トライデンツさんのですね、スポンサーを当社一部務めておりますので、そういったところで選手の応援だったりだとかを会社を挙げて行っています。先日もですね、東京の方で試合があって、本社の社員30名ぐらい見に行ったっていうのもありますし、実際にこの選手が会社で社員として働いていますので、とてもですね、会社の中に活気があるかなと思っています。で、募集要項はですね、こちらスライドの通りです。マイナビさんとか TPR のホームページにもですね、こういった情報を載せてますので、ぜひこちらはですね、皆さんご覧いただきたいなと思っています。では、続いて選考のフローですね。当社1ヶ月、2ヶ月程度で全体の選考を進めています。詳細はですね、同じような内容をマイナビの2024年版で掲載をしていますので、ぜひそちらでご覧いただきたいなと思っています。
2次や最終面接ではですね、実際に現地で長野工場だったり、本社に来ていただいて面接を行うと思いますので、そういったところで皆さんと直接お会いできたら嬉しいなと思っています。で、こちらは求める人物像としまして、当社行動指針にとことんというワードよく入っております。当社はですね、何かをやり抜く熱意を持った方を歓迎していますので、ぜひ面接に進まれる方はですね、ご自身がこれまでにやり抜いてきた何かのエピソードを話していただけると非常に嬉しいなと思っています。では最後にですね、こちらよくある質問をこちらに載せていきたいと思います。配属先や転勤、あと海外勤務のところですかね。海外で仕事したいという方も中にはいらっしゃると思いますし、当社はグローバル企業ですので、海外にも拠点ございます。技術系の方も管理営業系の方もどちらにもチャンスございますので、ぜひですね、選考の場でそういった思いを聞かせていただければなと思います。会社の雰囲気ですね。若い人でも大きな仕事に挑戦させてもらえるっていうのが TPR の特徴かなと思います。なので、積極的に何かやってみたいなっていう方は、ぜひ入っていただけたら、やりがいをいろいろ感じていただけるのかなとも思いますし、またそういったところをですね、部門や年代の壁を越えて、助けてくれる社員も非常に多いので、そういったところは安心して仕事ができる環境が整っているんじゃないかなと思っています。ではですね、ちょっとここまで駆け足になってしまったんですけれども、私からの説明は以上とさせていただきたいと思います。当社、マイナビでエントリーお待ちしてますので、ぜひそちらからエントリーしていただいて、選考にご参加いただきたいと思います。本日は皆さんご視聴いただきましてありがとうございます。